はい、どうも黒です。今日はですね、岩手県二戸市にありますバックヤードキャンプにやってきました。今日はバンドックのソロベース張りました。そろそろお腹も減ってきたんで、今日簡単にね、なんかあったかいもん食って寝ようかなと思います。じゃあ準備してきます。いやー、めっちゃうまそうだね。じゃあもうちょっと行ってみますか。はい、じゃあピリ辛もつ鍋行ってみたいと思います。今回ね、味噌風味です。
ただきます。わあ、いいね。もう全然ね、こう豚のもつは一度ねこうボイルしてるんでね、全然しつこくないです。めっちゃうまい。いや、割とねこうラー油がたくさん入ってるんでね、スープはねこう結構真っ赤ですけどね、それがちょっと辛いのがねうまいです。見てこの真っ赤、こういうのがねうまいんですよ。じゃあ余ったスープにさり麺いってみますか。はい、さり麺がねできました。もうね余計なものは入れないです。もうネギをね全投入です。これだけでうまいからね、この麺。うわあ、めっちゃ水分持ってかれた。オッケー。さり麺いただきます。合う。このねピリ辛の味噌系スープにね、さり麺ね合う。めちゃくちゃうまい。すいません、今日もやってしまいました。本当にすいません。でもさり麺あったら米食うでしょう。ここはねワンセットなんでもうしょうがないです。
これを全部ね食べたら今日は寝ようかなと思います。それじゃあおやすみなさい。お疲れ様でした。